イブニジャパートマンです。エネゴリです。今日はですね、エネゴリの提案でちょっと企画やってみたいと思いますけども、はい、まあ例えば親戚の、ね、甥っ子、甥っ子とか、そうですね、まあね、そういう子がギターを始めたいと、いう時にですね、何だったら推薦できるかと、ね、最近おすすめの、まあとはいえ子供が買うというか、まあ親もあまり苦しまずに買える金額のもの、ね、と、もう一つは、と最近個人的に一番気になっているギターはどれかっていうことやね。ああ、そうですね。それが、まあ、おすすめしてみたらどうかと、はい、そうですね、いうことで、今日は話をしていこうかなと。はい、もう今日はお話の話です。ギターを何て言うかね。はい、はい、そうですね。まあ、10万円以下。うん、まあ、ちょっと、まあ、いろいろ見たりとかするとですね。うん、まあ、なんか選択肢は前よりなんか結構たくさん増えたね。こういうのも、こういうメーカーも10万円で買えるんだとか、はい、逆にだから昔安かったって言うと失礼なんだけど、うん、まあちょっとお休みだったようなブランドが逆にこう実力が上がってきて40万ぐらいまで、はいはいはい、価格が上がっていたり、うん、逆になんか前なんか 4,50 万だったようなメーカーが10万円ぐらいであったりとか不思議なね、なんかこう、そうですね、世の中変わってんだなみたいな。そう、世の中変わってますね。そうですね。なんかこの間ね、ツイッターかなんかで言ってたけど、やっぱり価格が高騰してるってことなんですよ、やっぱり物価というか。なので、はいはい、物価はこう高騰していってギターは高くなっていくんだけど、パンはちっちゃくなってるって言っててなるほどと思ったのよ。いや、ごめんなさい、それに乗っかるわけじゃないですけど、はいはい、スナック菓子ですよね、ポテトチップスとか、はいはいはい、あれも昔に比べると容量がどんどん減ってみたいな、 あれ空気買ってんじゃねみたいなことを言っててあ、なるほど、確かにパンパンはパンパンだしなみたいな。なるほどね。ですね、中に入ってるのがシャカシャカ具合がひどくなったんだ。へ面白い。そうです ね、 そ う、 ね、そう、パンがちっちゃくなってるわね。確かに俺もちょっと感じてて、あ、こんなに少ない量でみんなお腹いっぱいになるんだっけって。ただその味付けが凝ってるからちっちゃくなってんのかなってちょっと思ってたの、どっかで。あ、なるほど。なんかお好み焼きパン、俺セブンイレブンのお好み焼きパンが好きで、ね、よくできてるよね、あれね。いいですね。そう、でもちっちゃいじゃんすごくそうです、ね、こんなんで足りるのかなってちょっと思ったりもしてたんだけどそう、そう、なるほどね。まあね、まあ納得しますね。確かにね。まあ どれもこれもね、高くなってる、高くできないから、うん、お菓子の範疇じゃない金額になってしまうから、量を減らしてね、あ、まあ、ね、っていうことになってるわけですね。はい、まあ、ちょっと余談になってしまいましたけども、それで、まあ、じゃあ例えば、はい、そのまあ甥っ子に、おすすめする。はあ、ギターだったら何がいいと思ってんの？まあ、僕はですね、物から言うと、うんうん、フェンダーのストラットタイプだったんですけど、うんうん、ちょっと後でこのモデル名きちんと出します、うん、それ何かっていうと、うん、ストラトの形なんですけど、うん、ピックアップが HSS、うん、あ、だから、あ、じゃあそれだったら俺と一緒。あ、そうですね、これだよね、これだよね。ああ、そうです、そうです、うん、俺も今選んだのはフェンダーメイドインジャパンハイブリッド、あ、フィフティーズ50年代のストラトキャスター HSS みたいな、うん、50年代に HSS ないけどねちなみに HSS っていうのは日本では SSH って言って、上から読むんですよ。フロント一番ネック側からシングルハムだから SSH なんだけど、なんで海外は下から読んで HSS なんですよね。あ、そうそうそう、その海外との読み方が違うんで、フェンダー社だから HSS にしてありますが、まあ、これ写真をね、後で出しましょうね。うん、あ、そうですね。それで、まあ、その、メイドインジャパンって書いてあるから SSH でいいのにね。うん、ああ、そうですよね。今のルールでいくとですね。そうだね。そうそう。ツヤーニーってことやね。ツヤーニーね。そうですね。そう。まあ、理由は、うんうん、いわゆるエレキギターっていうと、いわゆるまあガーンとこう歪ませたい時もあるんじゃないかと。うんうん、まあ、初心者、初めてギターを聴いた時って、まあ、ディストーションサウンドっていうんですかね、うん、そういうのにも憧れたりとか、うんうん、綺麗なクリーンのアルペジオとかカッティングとか、そういう音も、まあ、出したい、まあ、そういうイメージがあるかなと思うと、まあ、これだとそのハンバッカーもついてるし、うんうん、まあ、そのフロントと、まあ、センターとかもシングルだから、うんうん、そういう、まあ、クリーントーンのアルペジオとか、うん、まあ、カッティングにも向くかなっていうところで、そういう、まあ、サウンドの幅もあるかなっていうところで、うん、なるほどね、そうですね、選んだというのがこのモデルでしたね。そうですね。うん、まあ、やっぱり俺も学生時代とかは本当に1本だけ、うん、とにかく1本しか持って
ってなかったっていうか、まあバンド活動で リハースタに入るお金とかで消えてたから、まあそのやっぱり1本だけという、感じで今考えたんだけど、まあシングルシングルハムということで、まあサウンドバリエーションも広いということ、 あとはまあ定番のストラトであるから、やっぱりこういざそれをねこうもっと違う自分のジャンルに合わせたギターが欲しいとなっても、あのずっと持ってられるっていうかずっと使ってられるし、ここがあの例えばまあちょっとここら辺はね、まあ、あの語弊もあるし、まあちょっともしかするとお叱りを受けるかもしれませんけども、やっぱりフェンダー社っていうところがさ、やっぱりそのやっぱり元祖っていうか、まあこのフェンダーのストラトという形のメーカーでは元祖ですから、そういう意味ではなんかこう手放そうかなっていう気にはならないかもなっていう、なんかちゃんとなんかエレキギター買ったっていう、そうフェンダーのストラト持ってますっていつまでも言える感じがやっぱり強いかなと。で実際のところですよ、これもメイドインジャパンなんだけど、前あの前はフェンダージャパンっていう、ちょっとこれ変わったんですよ実はね、あの一時期以降ね、あのまあちょっといろいろ移行がありまして、その今でもそのフェンダージャパンって言われてたブランドは愛されてます、多くの人に ね、 で、 ね、で価値もあります、ということを考えるとこのメイドインジャパンっていうのも、いつまでもこう愛されるんじゃないかと思うと、まあ一本買うんだったら これにしときってなんかこう安心もなんかいろいろありますね、いろいろ貼って安心がありますね、そうですね、で新品でやっぱりそれ最初はさ、新品がいいじゃん、そうですね、俺らぐらいになると絶対中古しか買わないんだけどそうそうそう、でもやっぱり最初自分が全部こうね新品でお互い新品でね育っていくみたいなのを考えるといいよね、いいですね、確かに、はい、面白いですね、でもぜひこれをおすすめですね、いや本当にいろいろ考えた上でやっぱり同意見になるね、あそうですね、一本になると、じゃあそうじゃなく、今買うならもうそうですね、あの今この2020年に買ういわゆるその金額も考えずに欲しいと思うギターは、欲しいというギターはですね、もうズバリもうバンヘイレンモデルです、バンヘイレンモデルですね、もう、まあ、しかもちょっとあのいわゆるこう年代によっていろいろあるじゃないですか、もうあの欲しいのはいわゆるフランケンシュタインとかって言われるとあの 赤白とかのストライプ、で一回フェンダーのカスタムショップが出したやつですかね、300本限定とか、まあ値段に糸目をつけないって言うんだったらあれちょっと欲しいな、あのセンターピックアップのところにあのねスイッチャーが入ってっちゃってるやつね、埋まってるやつ、ね、あのなんかこう嘘でってなってるやつですね、いやいいですね、やっぱいいなっていう、なんかそのでね、今年もちょっとなくなっちゃったっていうのもあるから余計まあ欲しかったんですけど、やっぱなんかもうそれ以降動画やっぱりたくさん見るとあーやっぱいいなとかって思ってもう完全にミーハーですけどねもう全然もうそんな気持ちでちょっとなんかこうあーいいな、ミュージックマンのもいいんですけどね、もうやっぱバンヘレモデルちょっとミュージックマンのねバンヘレモデルねすごくいいんだけどね、でももうあのもうさそれこそジョン・メイヤーとかが あの使ってるのよね、 ありましたジャンプかなんかをカバーしてるのかな、そうですね、みたいな感じで使ってるっていうのもあって、なんかこういわゆるそのロックアイコン一つのもうなんていうのなんかバンヘイレンのマネージャーみたいな感じはもうなくなって、もうなんかエリック・クラプトン持ってあのエリック・クラプトンモデルを持ってても恥ずかしくないじゃん、もう今や確かにそうです、ね、BB キングモデルの335引いてて355引いてても恥ずかしくないじゃん、そんな感じにもうなりましたねもう神様レベルなんで、あそうですね、いわゆるなんかちょっとそれ持ってると盛り上がるよねみたいなやっぱ好きなんだみたいな、ね、まあ好きな人が多すぎてっていうかもうみんながもう神だと認めてるからそうですね、持っとこよみたいなのはあるかもね、確かに確かに、 で、 ね、でまあミュージックマンモデルも、あの実際ほらエディ・バンヘイレンが、僕がどんな国に行ってギターを壊してしまってもその場で買えばすぐにステージで使えるような仕様にして売れって言ってミュージックマンに命令して、いわゆる使えるアーティストモデルっていう意味では第一号だったんだよあれ、ああそうなんですね、多分ね、そうそう、その前は知らないそういう人いな見たことないから多分一号だったと思うんだけど、本当にいい本当にいいスペックのものを作ったっていうのは、その後だからこのエディ・バンヘイレンモデルって言ってフェンダーで作らせてたじゃない、ずっとその最後のあのカスタムショップだけじゃなくてね、俺あれじゃなくだからあれでもいい別にその今安いモデルっていうか、そうですね、あの現行モデルというか、そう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 、やっぱねいつしかなくなっちゃうからね、その
あのモデルが、あ、まあ、そうですね。そうなんですよ、買えなくなるんですよ。実際にギブソンで BB キングモデルってなかなか見ないでしょ今ね。そうです、昔結構確かに見に行ってましたね。そう、一般ね、そうだからね、なくなっていくから、レジェンドのねギターはね、早めに手にしといた方がいいんじゃないかなって思ったりしますね。はい、ということでバイエルモデルでした僕は。そうで、僕は今実は大注目してて、実は一昨日ぐらいから盛り上がってるんですけど、実はで、先一昨日の時には1ミリも興味がなかった。それがこう置いてあっても見もしなかったんですけども、急にそれに気づいたのはおかげさまで、あの丈夫なマッサが、丈夫なマッサがね、あのインスタグラムでバリバリ弾いててくれて、あ、そうだって急に思い出して、めっちゃ欲しくなったんですよ。で、そもそもね、高校生の時から、で、どっかあるんだよ、あの、この本棚っていうのは CD 棚の中にあるんだけど、ずっと持ってるやつがあるんだけど、で、なんで持ってるかっていうと、あの、高校生の時に僕が一番最初に、まだハードロックが大好きだった頃に、深夜番組でですね、デイビッド・ティーが出てきたわけですよ。クーリング・グルービンジャズファンクライブって今プレミアがついちゃってる DVD がありまして、そのメンバーがテレビで演奏するっていう、で俺もよくわかんない、ただギター持った人が出てきたから見てただけだったんだけど、めっちゃすごいと、めっちゃすごいじゃんこの人たちで、グルーブっていうかもう画面が回ってる、じゃねえかって思ったぐらい、ハードロック少年の僕にとってはそう思えたわけよ。で名前を見たらね、出てきたんで画面にデビッド・ティーって書いてあるわけ、デビッド・ティーって俺の知ってる、俺その頃はまだブルース少し知ってたから、ティーボン、ティーつながりで息子かなんかかなってことあるもうデタラメなんだけど、ティーしか当てねえじゃんみたいな、ティーボン・ウォーカー、デビッド・ティー・ウォーカー、 あれ似てるぞみたいな、確かに。そう、それでまあ先輩に知ってますって、あの息子あれって言ったら、お前もデビッド・ティー・ボーカーが分かるようになったかなんて言われて、そうそう、そんな思い出があるわけですけど、あ、まああのティー・ボン・ウォーカーが使っていたですね、ES5、 そう、あの P90 が3発ついてるフル箱、はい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 、あれでやるブルースのあの音、さっきちょっと聞いたじゃん、あ、そうですね、あれってあれで出るのよ、そうだったんですね、そうだと思ったの俺、だからその後でね、まあ、ちょっとジャズとかフュージョンとかにキュッと系統したんだよ俺が、フル箱といえば、なんかなんていうの、あのポーンっていう柔らかい音色っていうイメージになっちゃったんだけど、そういえばという、あ、なるほど、あのね、けたたましいって言っていいから、ちょっとチープというか、そうですね、なんか本気ドンクな、うん、なんかまあ、僕なんか古今課金とかって言いましたけど、じゃなくなんかのなんかこう、そうですね、そうそう、なんとも言えないね、独立のただなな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 なみたいなね、そのいわゆるそのなんとも言えないそのね、あのこう独特なブルースのジャンプブルースというか、ね、そういうようなサウンドといえば、もう ES5 しかねえじゃんそういえばと思って、むちゃくちゃ欲しくなりまして、まず調べました。そしたら大体まあ200万からの話で、あーもう無理だなと思いつつ、一層エピフォンでもいいかなと思ったんだけど、もう今欲しいから今欲しいからさって思ったんだけど、まあエピフォンでは見つからず、あー近々のね目標ですね、 ES5 めっちゃ欲しいな、全然気にしてなかったけど、本当になんでピックアップ3つついてたっていう、確かに見た目のなんかインパクトがすごいですね、しかも B90 やからちょっと音太いし、その3シングルってわけじゃないじゃん今はさ、まあそうですね、そうそうそう、だからフラゴに3つもいらんやろみたいなフラゴに3つもいらんやろみたいないう気持ち、この突っ込む方ですね、そう、もう 見るたびにそう突っ込んでるような感じそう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 、ね、そう、ザ、俺の中ではザ・ブルースなんだよ実は、一番のザ・ブルースっていう音色なんで、で、ああいう音出したいなとよく思ってたの、なんか曲によったりしたい時にね、はいはい、そう、セッションとかでもなんかこう、そういうレコーディングセッションとかでも、あれどういう音出せばいいんだっけみたいな、何使ったらいいのかって思って、俺意外とビザールギターとかたまに持ってたりするじゃん、 あれってね、それで出したのよ実は、でも意外と出ないわけ、でどうやって出すんだっけなと思った時に、それで急に思い出して、なるほど T ボーンかーと思って、急にバーっていろんなこと思い出して、
めっちゃ欲しいっす今そうですね、それぞれ200万台そうですね、もうちょっとしたかな、忘れちゃったけど、まあ、そうですね、ちょっと、あっ、まあって思って、あって思って、さって書いたけどそうそうそう、これ以上見ちゃダメって、そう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 、いろんなこう資金繰りを考え始めるから、うんうん、やめようと思ってでもね、ES5 ぜひね聞いてみてほしい、そしてティーボン・ウォーカーの、ね、音聞いてほしい、そうしたらもうめちゃくちゃこの音はさすがに今 の、 あのストラトとかテレキャスとかいわゆるその175とかそういうので出してるのは聞いたことないから、で実際ね、本人もこうやってね俺 の、 この使ってるこのチャーリー・クエスチャンピックアップのついたあのギターとかも実際使ってるのよ。そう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 。だからこう狙いとしてはこう遠くもないんだけど、うーん、ああそうでしたねっていう感じ。なるほど、うん、リバーブの効いたねあのいい感じがね、いいなと思ってますね。はい、というわけでまあちょっとまあ今日は雑談的な感じでしたけども、はい、まあぜひねそのね、うん、あのフェンダーのスタラトとかね、そうですね、ぜひ。今、まあ、2020年としてはやっぱり価格帯的にもブランド力としてもやっぱりおすすめとしかもう言いようがない、バッチリな、ギターでございます、はいはい、というわけで今日の動画がね、はい、気に入った方は、はい、チャンネル登録、はい、コメント高評価ぜひよろしくお願いします。お願いします。あ、いつもはですね、はい、いろいろ、まあ、ギターのレッスンとか、ミュージックライフな、はい、な情報を提供してますん で、 です、ね、引き続き、はい、チャンネル登録して見ていただけたらなと思います、はい、お願いします。それではご視聴ありがとうございました。おすすめ動画はこちらとこちらになっております。チャンネル登録の方もよろしくお願いします。ありがとうございました。